実はコメントは読んでるんですよね。評価は試してみようかなと思いましたが、やはりガンスに向いていないみたいですね。まあなんかこのスキル強いねってみんな言うから、俺もいろいろ模索したけど、やっぱガンランスにはきついんじゃないかなって思うよね。ちょいちょい3段階目を甘噛みしてるレオさん、かわいい。3段階目。ほら言えた。はい、どうも、レオジンと申します。今回紹介する武器はこちら、高画重装ネベケイプでございます。攻撃力290、切れ味が白ゲージ、氷属性45の回心率が強に 40%、防御力ボーナス0のスロ1、2個の100流装飾金が2、拡散型レベル7でございます。ベリオロスのガンランスではありますが、この攻撃力200台の、ガンランスはこいつのみとなります。ね、なんで10下げたんだっていう、最低でも300が、最低ラインじゃないのか、なんで290なんだみたいなね、ところがね、個人的には思っております。まあおそらく回心率 40% と氷属性が高いから、まあそれの帳尻合わせじゃないけど、まあちょっとこいつ強すぎるからちょっと下げちゃおうっていう開発者のね気持ちが見えますね。ということで今回はですね、この装備にですね、火炎錬成、砲撃レベルプラス1と切れ味プラス10、そして氷属性プラス3することによって、ちょっとだけ紫ゲージと、拡散型レベル8と、属性値が48ということで、使用しております。まあスロットね、まだ解放していないので仕方ない。できる限りのことをしましょう。はい。ということで今回はですね、40% というね、もう最大の特徴を生かさない手はないということで、弱点特攻と見切りを採用しておりますので、機体回心率105%、それプラス回心撃属性を添えてといったところですかね。なんか料理名みたいになっちゃったけど、まあ、こんな感じで回心発動した時に、氷属性の、属性ダメージが高くなっちゃうよっていう、でそれ氷属性攻撃強化でさらに強化しちゃうよっていうことですね。で紫ゲージ維持したいんで、砥石小高速化と合金研磨を採用して、で砲撃もレベル8あるんで、まあね、砲術も採用しつつ、いろいろ装備を、作ってみましたが、まあ、やはり 40% というね、やっぱそこの強さを生かさない手はないですね。弱点特攻超回心はおそらく入るでしょう。装飾品はこんな感じとなっております。まあ基本的に使ってる防具がめちゃくちゃ強いんで、そこまで困ることもないのかなというところでございます。今回の5石がだいぶこの武器と当てはまってるんで、ちょっと再現は難しいかもしれませんが、スロットが3、2、1ですねの回避距離アップレベル2と氷属性攻撃強化レベル2を、採用してる、まあ、5石になります。結構強かったですね。この5石があったからネベケイブが組めたのかなと個人的には思ってますね。なかなかスロット3、2、1って組むことが難しいですからね。まあまあまあ、まあ、この 40% がどんだけ輝くのかっていうのを実際やってみないと分かんないけど、攻撃力290っていうところもちょっと気になりますよね。まあそういったところをね、砲術でカバーできたらなって思ってます。では行こう。さあ、ということでやっていきましょうか。まあ、氷属性のガンランスを使うのであれば、もう敵はディアブロス一択かなと。いや、そんなことはねえか。まあ、ラージャンとかもいますけども。まあまあ、ディアブロスでしょう。ということでやっていきたいなと思います。まあ、まさかね、この武器がね、拡散型レベル8で使える時代が来るとはねってね、俺は思いますね。はい。今回の盟友はルーチカ・ヒノイですね。まあ、ルーチカさんはよく、ダウンするんで、もうあんま気にしないように、まあ、日の江さん頑張ってくださいと言わんばかりの感じですね。まあ、とりあえず合人剣までこの紫ゲージをちょっとロックして、まあ紫を維持しながら戦っていきたいなと。いきます。それ痛い。まあいいや、デルクスが俺の砥石キャンセルをしてくれた。おらっしゃ、目標発見。いや、いいパルク出てんなおい。あ、でも俺、ほらいや、結構高くない？威力高くない？ちょっと。威力高いな。あ、いかん。そうやった。今回あれ採用しなかったね。なんだっけ。変に万弱。あのスキル結構僕好きなんですけど。おーれ。うれうれ。投げ払って。うれ。あ、いい、あ、いい火力出る。あ、いい火力出ますね、ちょっと。445出んの、これ。すごいな。来いよ、ほら。よし。追いかけます。よっしゃ、あくまでも拡散はおまけ。無理です。危ねえす。追いかけます。そう、れ拡散はあくまでもおまけですからね。私はこの殴りが本番ですから。くそ、焚き付け当たらんね。一旦リロードさせてもらうよ。やめてください。危ねえ。爆破、いやー、爆破が届かん。いけ、
ボーン、よしよしよし、悪くない悪くない、よい、追いかけます。いいね、紫ゲージが残ってる間はもうバンバン使っちゃおう。叩きつけて、どれ、いいねいいね、耐震率の高さを生かしてるよ。よいしょ、はいはい、ちょっと爆を吐きたい、よし行きまーす。ここがいいんだろお前、ここが気持ちがいいんだろ、ほらほら、いやそうでもねえな、あー合人研磨がなくなったよ。そう、紫ゲージがなくなるだけでもだいぶこう威力が目に見えて下がるな。危ない、あー危ないとか言って全然浴びねえじゃねえか、ほら、あいえちゃんとモーションは見てるんだぜ、いいねいいねとか言って見れてないけど、ほら、さあ切れ味が下がったんで砲撃メインで立ち回っていきましょうか。よっ、追いかけます、ブラダー。最近拡散型でもねブラスダッシュ対応することが増えました。やっぱ機動力があると全然違いますね。弾数の管理だけ難しいですけどね、まあ、これはもう練習するしかないでしょうね。それ追いかけます、リバブラー、はい、青ゲージでも200いくんだな、いいですね。じゃあ弾が狙う、何そっち行ったんか、一旦リロードいきます。あー研げるかな、いや研げないね、追いかけますよ、よっしゃー、バックオフ、やめとこうかな、研ぎてえな、研げたいけどな、やめとこう研げないもんは研げないんだよ、おらーし、えい、バックオフ、あーちょっと待って、あー遠いな、リバブラ一発じゃ無理だなこりゃ、はい、距離がちょっと離れても大丈夫リバブラで近づきますからね私。これいいですね、チリスはいきます、もう砲撃面でいくからね私、おら、あー紫まで維持したかったけど、まあまあ緑だから仕方ないね、ここ、はい見えてますよ、はいはい、どうですか、月のワンループが200をいきますが、はい、総理するんですね、わかりました、よいしょ青粉塵とかわせていいダメージ出たね今ね、素晴らしいですよ。あーいかん、でも研ぎてえな、この切れ味研ぎてえな、エリアチェンジすると思います、この後どうだと思いますこれ、もうエリアチェンジするかな、すると俺は睨むよ、だから俺は研がないでそのまま行くぜ、ほらエリアチェンジをするんだ、そしたら俺は解けるからな、あぶねっ、しないじゃねえかしないじゃないか、くそやばい、持つかな切れ味、おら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 、ここ危なー、見えてる、しっかり見えてるじゃねえか、ここバックオフかけます、イエス、やめて、私は逃げますからね、おら、あ、研ぎてー、あー黄色だ、研ぎてーなー、研ぎてー、研ぐタイミングが、ぐやっ、研ぎたいタイミングがない、今だ、研げ、よし、これでエリア陣地か、もうダメじゃねえかよ、こいつは1回のダメージが大きいなー、マジで本当に怖い。あ、でもその方向逆に狙いやすい、お前はこっちに行って、お前はこっちに来い、あれーそっちに行くの、まあいいや、どーれ立て込みます、はい、OK、もう切れ味が合人研磨は本当はやってる前だな、もうちょっと延長したいわ、1分じゃ足りないよな、5分ぐらい、5分は無理か、さすがに強すぎる、あ OK、 お疲れ様でした。ということで、ネベケイプでした。まあ、会心率バチバチ決まるんで、やってて爽快感はありますね。ただやはり基礎攻撃力が若干足を引っ張ってる感は否めないですね。今回たまたまね、粉塵まといとかも、ついてきたんで、青粉塵とかも、
当てることができたっちゃできましたけど、やっぱり290というところが非常に1になりますね。かといってこいつのためだけに基礎攻撃とか上げるのかっていうとまた難しくなりますよね。まあこの会心率 40% をどう扱っていくのかっていうのが、まあこの武器と扱うには非常に大事な特徴になるのかなと思いました。はい、ということでご視聴お疲れ様でした。また次の動画でお会いしましょう。